怖っ。やりづらきました。オーバーホールできました。でも一旦これ全部取らないといけないですね。めっちゃ怖いな。はい、うん、取れました。こいつこれは何もハマってへんな。できたらこの下を押したった方が。下を押した、うん、ベンチで こいつえ？来たな。へぇー、これで取れました。はい、ネジの向きがそうなんですよね。なんで分からないの？いや、なんか急に分からんくなる。外しやすい方と使うさらんだけど。あ、そうなるほどね。何かで取り入ったり、うん、マイナスとかがちょっとおすすめなの。マイナスいいわ。いちいち手の汚れを気にすんな。しゃあない。気になるな、それ。女子的にはやっぱ気になる。女子的にはやっぱり。おっと。お。頑張って。上が。頑張って。うわ。手が。頑張って。OK。頑張って。あ、そうじゃない。奥さん頑張って。え、何？全然取れなくなったんだけど。今ちょっと早送りで。お送りしてますけど。あ、できました。できた？はい。やるよ。おっと、できた。よし。取れました。はい、取れました。取れるもんやね、はい、素人でも。はい。はい。はい。これがキャブですか？これがキャブです。はい。はい、料理で言うたら、なんかほんまに、要はあれやん。しょうない、簡単なことできんやつはできへんみたいな、なんか。ああ。知らんけど、あれやん、きっと。はいはいはい。うん、これの皮むけへんやつは、あかんみたいな。それが不得意で、これが得意みたいな料理はないぞみたいな。ああ、なるほど。知らんけど。ほんまにな、あの整備できんことやな、やっぱり。あの洗車がまず下手くそやわ。へえ、うん。洗車自信ある？いや、時間さえあれば。うん、それをどんどん短時間でできる子がこれまた勝負。でもそれもシャットでいいけど。あ、そうなん。うん、また分解してからやったら。洗浄能力が試されるとか言うからやっちゃう。こっち側なんですね、実は。リアルな味がしてた。エンジンコンディショナー。はい。これをプラグの穴から入れて。お母さん？うん。もっと溢れてるまで。あ、そうなんだ。大体見えてくるやん。音が違うんですけど。満タンになってからバーッやったらもうブワーッくるし。はい。これでちょっとしばらくつけとく。カーボンが溶けて、むちゃむちゃ綺麗になるし。これあんまり動いてへんバイクとか。そんな物が。やつはもうしばらくこれで寝かしていきます。はい。でそのエンジンコンディショナーでキャブも洗えるし。こんなもんすか。うん、はい。これほんま目に食らったらえらいことになるしな。えらいことなりそうですね。うん、もう2週間目見えんくなってこれ多分。やばいやろ。19の夏やった。
エンジンコンディションなんかそれ青春の思い出みたいな。ほんま2週間目見えんだよね。目が見えなくなった、うん、青春の思い出。はい、はい、キャブレター全部取っちゃっていいですか、うん、これと、はい、これ4つ、うん、ちょっとドライバー あの向きがやばいな。あ、これやばいな。あかんじゃん。なめなめしてるよ。斜めになってるし、そこちょっとなんか地味に硬かったりし、固まるとこやし、なかなか、うん、力の入れ方が難しいかも。ああ怖っ。あやりづら。寄ってたかっていじめて。うん、そう何が正解なんですか。んドライバーの持ち方って押す8、回す2。そう、それは知ってんすよ。だいぶやられてんじゃん。やられてるかもしれないですね。ポタ選手、一本だけポタ選手やってもらう。そういう持ち方なの。惜しいな。ファイトリーグッと押さえつける、うん、グッと押さえつける。やばいね。それでもこれのざまやしな。やあ、バカみたいな。ああ、いて。これは回っとるやん。あ、いや、え、取っていいんすか。いや、それ取って。でもちょっと、もうこれやばいね。うん、やばいな。やばい。あ、やばいね。これやばいっすね。めっちゃ硬いっすね。もうなんやったこの、かっちからなかったらここで押したるみたいな、体で。こう。ピキって言うてるし。これの力がない人はもうここ乳で押すね。わかる。いいかも。乳で。これ今テニス肘やし、俺も更新とか無理。へえへえ。まあ何時？もうおやつタイム超えてるやん。 あ、これも取れるよ。ポコーンって。うん、そうと。こう、うん、これが。こう見せて。うん。もうこんな汚かったらもう。汚いですね。これもちょっと。こんな。もうこれは絶対かからへん。めっちゃ汚い。すごいっすね、なんか。でもサビで埋まってる。これやばいっすね。パワー。力こそパワー。締めてん。あお前ちょっと閉まっていった。開いたよ。一回閉めた割に。あ、これ先に取るんですか。そうそうそう、はい、取れたけど、はい、はい、なんでしょう。えこれがフロート。これが浮き。これが浮き、うん、これがバルブ。フロートバルブ。あ、これがこうなるやつですね。で、ジェット類を全部取る。はい、うん、大体回し方コツ分かっていいね。ほんまにここ使ったらもう、まあ、まあまあ無敵やで。確かに、うん、父、なくなるかもしれない。あ、やばい、やばい、今やばかった、今やばかった。この感じ。はい。バイン。これ、これここな。自分で覚えておくね。はい。これがダイヤフラムってやつ。で、バネも取って、で、ここ、穴開いてへんからちょっと。うん、やってて。今日はなさそうですね。はい。うん。はい、ちょっと楽しそう。やらしてやらしてつまむのが下手くそ。いい、鉄まで出しといて。つまむ。
見えないですね。光見えへん。はい。それをこいつで掃除すんねん、はい、針金でブスっていっていいですか。うん、通るまで通らへん。めちゃめちゃ地味ですけど、はい、それが大変ね。そうですね、こんなちっちゃいパーツ1個で、エンジンの力なんて。で、光かざしてどう見えますね。あ、見えた。はい、いる？そこは。おお、オッケー、だいぶ通ってる。よし。うん。一個ずつ締めた方がいい。八。じゃあもう八じゃない。八じゃん。答えが十。八じゃん。今日の味見ですよ、作業が。大事な作業です。こんな感じだよな、キャブって。こんな感じだ。全てのこの穴を貫通させんとオーバーホールならへん。めっちゃ詰まってました、ゴム。そうそう、取れたかどうかがみんなあんまり見んと、こんなんでやろうって終わるし、あ、こうやってつけてまた調子悪いから。なるほど、なるほど、うん、もうもうだいぶ綺麗。はい、それを組みます。え、合ってますよね。え、間違ってんの。え、なんでこいちゃん、こいつにこいつをイン。はい、行きます。で、大事なのは油面調整。ああ、なるほど。はい。はい。はい。止まり？止まってる？これだ。え？何それ？これはな。すげえ。あ、今入ったかな？ほら、あ、エア漏れしてんのね。なるほど。これちゃんとピチッとはめて、はい、ピチッとはめて、心配、うん、うん、これでいい。はい、ちょっとシコシコシコって抵抗が生まれて、うん、押し持ってあの締めた方がいいと。はい、できました。決めたオーバーホールできました。やらせ感がすごい。はい、はい、ピッカピカです。ビフォーアフター、そんな綺麗な天気だ。絶対バカにする気もない。いや、あの、めっちゃ軽いから。あ、うん、プラグないから圧縮ゼロやから。え、どう、普通にもう何回もガシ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 蹴るわ。怖っ、なんか、うん、これで中の汚いエンジンコンディショナーを一旦エンジンから排出。で、この上進むのを忘れて、はい、ドロドロにカーボン溶かしたエンジンコンディショナーが
顔面にぶっかかって目が見えんくなって。怖っ。もうええんちゃうかな。はい、うん、プシュってな、うん、全部もう今マフラーにいてし、次エンジンかかったとしたらもう煙もくもくやし、うん、そう、じゃあキャブレターをつけてください。もう前入ってんやん。やば、めっちゃ硬い。受けてます。逆。腹立ってきた。ほんまにも。確認したつもりやった。確認してそれかい。さっきこっちを解除しんとな。覚えてたよ。あの上のスレッドコンパウンド。かわいそうな。下級チンパンジーは。こんなもんですけどね。大丈夫かな。すごい。大丈夫かな。点滴で。はい。これで。もうびっくりした。ごめん。これあれっけ、一番下に高いとこ行ったらデコップですか。これ今全部出てきました。電源オンなってる。オンなってます。オンなってます。怖いな。もっと初心者的なことしてるか。これこれもあるっけ。知らない。これデコンプ引いて、引いてゆっくりやって、ここにシルバーが出てる。あ、出てきたの。これでもう本気で踏める。デコンプ外して戻して本気でキック。これで超初心者はこれでいいんだ。いける。そんなあるんすね。うん。ははは。電気走ってる。熱い。バンテージ巻くときにため息。そんなことで SR 乗れへんで。これかかるんかね。いや、俺がかけた。俺がもらうけど。いや、それはダメ。右キックめっちゃ強かった SR エンジン始動。ちょっと日を改めて、
チョーク引いた。一応チョーク出ますね。うわ、惜しい。頑張って。今硬い。今硬いです、うん。調整しにくかったらもうトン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 って、グッてやったら結構ガッていってまうやん。ああ、はい。ちょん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 って。あ、そうなんですよ。それでもう一回やる。こら。こらこら。こら。いつになったら来るや。突然訪れんな。やったー。どう？かかりました。かかりました。急にかかった。はい。あったかいし、少々温まったらもう。冷えてた。今冷えてるからチョーク戻しても落ちんちゃうかな。え？チョーク引っ張ってへんやん。あんた、そらかかりにくいわ。あれ？チョークこれやん。ほんとっすね。あなた。あ、でもかかったね。引いてますよ。チョーク引いた？チョーク、うん、一応チョーク引いてますね。うん、好物のリアクション。バッテリーインストール。インストール。バッテリーフェードイン。これこんなガバガバなんですか？これ。